こんなペースだよ。こうだったの前は。そうしょうがない、先頭を任しちゃったね。まあまあ2列で行こう。ずるい。皆さんあ、集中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 。頭下げんな。2分13。楽しそうだな。2分12。ゆっくりよ。ちゃんと伸びを感じながら正確にずっと戻した時もスピードが出るように。
ばしの時間を作るなよ。走る。左右均等にな。右ばっかり長くなるなよ。左もしっかり、内側の足もしっかり伸ばして。123 123 123。左足しっかり片足になってな。柔らかく123。足の裏力入っちゃってるぞ。足首とところでもスピードオンしろよ。振られんなよ。
直線伸びなくなっちゃうぞ。
9点まで上げろ、9点まで。